はい、新人漫画家の庄司です。今回は漫画の小回りについてお話しします。お話しする内容はこちら。1、原稿用紙の使い方。2、小回りの基本。以上の2つでお話します。漫画は基本原稿用紙にコマを割って書くものですが、書き始めの人は使い方がわからない人もいるかと思います。この動画では漫画の原稿用紙の使い方と小回りの基本をお話しますので、ぜひ最後まで見ていってください。ちなみに自分は漫画賞を5つ受賞、商業に読み切りを2作掲載、今は連載を目指している新人漫画家です。それでは本編どうぞ。ちなみに今回は縦読み漫画についてはお話しませんのでご注意ください。はい、では最初1番、原稿用紙の使い方ですね。原稿用紙にはたくさんの線がありますけども、最初はどういう意味があるかわからないと思います。それぞれの線にはちゃんと役割がありますので、一つずつ見ていきましょう。基本的に漫画を描くときに使うのはこの3つです。1、内枠。2、断ち切り線。3、外枠。この3種類です。1の内枠は全てが印刷されて映る範囲です。この中に書いたものは全部読者に見えますので、重要な絵やセリフは基本この中に入れます。2の断ち切り線は印刷した際にここまで映りますよ、ここで裁断されますよ、本になった時にここで切れますよっていう線になります。この線より外側の方に絵やセリフを書いてしまうと断ち切られてしまって見えなくなるので注意をしてください。3番、外枠。外枠は一番外側の線で、ここまで絵を入れる人が多いと思います。2番の断ち切り線と3番の外枠の間、この画面だと緑の色がついてる部分ですね、は基本読者には見えないんですけども、2番の断ち切り線で切れた時にちょっとだけ数ミリずれてしまうことが結構あります。内側だったらいいんですけど、外側にずれると絵が入ってない時に真っ白になっちゃうというか、そこまで書かれてないじゃんっていうのが分かっちゃうので、2と3の間、この緑の色がついてる部分まで絵を入れると基本は安心です。はい、それとこの緑の線の外側に四隅と上下左右にバッテンとか線がついてると思うんですけども、これはトンボ線といって、印刷業者の人が原稿を切るときに使う線なので、漫画を描く人はここはあまり気にしなくて大丈夫です。昔だとこの線を基準に切るから、この線を消さないようにベタを塗ってはいけないとかっていうのもあるんですけども、今はそんなにあんまり気にしなくても大丈夫かなっていうふうに思います。はい、次、見開きと喉ですね。ちょっと専門用語で難しいんですけども、見開きっていうのは本をバッと手に持って開いた時と同じ2ページ分のページが真ん中でつながってる状態を言います。そして喉っていうのは、見開きになった時に本の閉じられる側、内側ですね、のことを言います。基本漫画の原稿はさっき言った2番の断ち切り線、画面で言うと青のラインで切れるんですけども、喉側、本になった時の内側は赤のライン、内枠の四角ですね、ここで切れるというか見えなくなっちゃいます。漫画読む人はわかると思うんですけど、パッと開いた時に内側の方ってこう谷になってて見えないですよね。なので絵とかセリフを入れてしまうと見えなくなっちゃいますので、喉側には何も書かないっていうのが基本になります。はい、ではここで僕の漫画を使って今お話したものをおさらいしていきましょう。原稿には内枠赤、断ち切り線青、外枠緑の3種類の線があります。断ち切り線の外側に書いたものは見えなくなります。喉黄色には閉じられて見えなくなるので何も書いてはいけません。実際に印刷されるとこんな感じになります。一応本になった時と同じこういう感じで最終的に写りますので、ここに写ってない場所には書いてはいけません。オレンジの、喉の部分、喉の部分は切れないけど何も書いてはいけません。基本的に漫画は1ページ目が見開きの左ページ側からスタートします。見開きになった時の左のページから1ページ目がスタートします。なので1ページ目を書く時は右側に喉が来ます。2ページ目、偶数ページですね、2、4、6は左側が喉になります。ちょっとややこしいので、漫画を描き始めの人は喉を間違ってしまうことがありますので気をつけてください。
慣れるとそんなに難しくないので書いていくうちに覚えると思います。はい、ではちょっと難しい内容でしたので、疲れたら一回休憩して続きを見てください。はい、では2番小回りの基本ですね。漫画は基本1ページ単位で右から左へ、上から下へ、大きな流れは右上から左下へ読んでいきます。漫画を描き始めのうちはまずこの流れで描いていきましょう。コマとコマの幅、基本コマとコマの間に空白があると思うんですけども、横の棒は太くて縦の棒は細く描きます。これは横隣のコマへの視線をスムーズに誘導する効果があります。逆に言うと、縦の棒を太くするとコマとコマの間に時間間が生まれますので、場面転換とかキャラクターが移動して別のとこに移動するときとかに効果的です。それと縦にコマが並んでるこういう小回りのときは、基本の太さ、横が太くて縦が細いで大丈夫です。読むときの大きな流れはこの図で言うと 1,2,3,4 っていう順番で視線が誘導されますので、右側2つのコマが上から下へ、1コマ目2コマ目1番2番っていう風に優先されます。口でこうやって説明すると逆にちょっと難しいかもしれないんですけども、普段普通に漫画を読むときと同じ順番で書けば大丈夫です。はい、では最後に実際にコマを割っていきます。今回は1ページ目、奇数ページですね、1、3、5のページを例にします。ではまず喉の確認です。実は一番大事で、これを逆にしちゃうと、直したり書き直しとかなってしまう場合もありますので気をつけてください。1ページ目は見開きの時の左側のページになるので、喉は右側になります。とりあえず喉の方に線を引っ張りますね。はい、こんな感じ。この黒い線の右側の黄色いところには何も書かないっていう風にしてください。はい、では次、内枠に引いていきます。はい、こんな感じですかね。だいぶ小さいですけど、はい、じゃあここに1ページ目のコマを割っていきます。横の棒は太く、縦の棒は細く、はい、では基本的なコマは割れたんですけども、これだけだとちょっと窮屈な箇所が出るかと思います。アクションシーンやセリフが入らないとか、そういう時はそのアクションシーンを入れたいコマを外枠まで広げていきます。この時も喉側には絶対はみ出さないようにしてください。例えばこうとか、これでも自分はこういう感じで画面いっぱいまではみ出しちゃうんですけども、これでも大丈夫です。大丈夫なんですけども、これをこっち側まで全部書いちゃう。こうしちゃうと、ここですね、ここの部分は見えなくなっちゃうので、コマは必ず喉側には広げないようにしてください。広げるとしたらこっち側には広げて大丈夫ですね。はい、こんな風にコマが割れたら、あとは絵とセリフを入れていってください。ここまでできたら小回りは完成です。あとさっき縦に並んでる小回りも紹介したんですけども、基本は右から左に、横に読んだら次は下の段っていう風に、こうじゃなくてこう読んだら次はこう、
こう。この矢印の方向に読むのが一番読みやすくてスッと入ってくるので、最初のうちはあんまり奇抜な小回りはしない方が読みやすいかなっていうふうに思います。慣れたらどんどんオリジナリティを出していきましょう。はい、では今回の漫画の原稿用紙の使い方、小回りの基本の動画は以上です。では今回のまとめです。1、原稿用紙には3種類の線がある。2、断ち切り線の外側に書いたものは見えなくなる。3、喉、本の閉じる側には何も書かない。4、1ページ単位で右上から左下へ向かって書いていく。5、コマの間は基本横棒が太くて縦の棒が細いです。以上の内容でお話しました。小回りは人によっていろんなやり方があるんですけども、基本だけ知ってればそこからオリジナリティを出しても読みづらくならずに済むと思いますので、やってみてください。この動画が少しでも参考になったら嬉しいです。はい、ではこの動画は漫画を描く人を応援して漫画に役立つ情報をお話ししているチャンネルです。質問、感想、動画化してほしい要望などありましたら、ぜひコメントで書いてください。コメントで返信いたします。漫画を描くのは大変ですけども、一緒に頑張っていきましょう。今回ちょっと本当にお勉強みたいにちょっと難しい話ばっかりしちゃってすいません。それではまた次回お会いしましょう。またねー。